皆さんこんにちは、まきです。いつもまきチャンネルをご覧いただきましてどうもありがとうございます。今回は台南市にございます。こちら、明治製陶さんがございましたところに来ております。当時の建物が今も残って、違う形で活用されています。今回ご紹介させていただきますのがこちらですね。黄昏の故郷という、こちらは台南市ご出身の文化先生のいろいろな作品が展示されております。それでは行ってみたいと思います。はい、見てください。入り口に1台お車が止まっていますけれども、こちらは文化先生がね、携わられた作品ですね。曲名とかが書いてあります。はい。来ました。こちらが1階になりますね。入ってすぐ左手にございますのが、文化先生のアルバムですね。こちらはですね、なんと、本当にアルバムのように、めくれるんですね。はい。じゃん。ということで、はい、文化先生です。ね。若い時の写真からずっとございますけれども、文化先生はですね、4人の生徒さんが、女性の生徒さんがいらっしゃったということで、こちらのですね、可愛らしい女の子が4人いらっしゃいますけれども、その中のお一人の方ですね。この方が、後に奥様になられたということで、結構ね、年の差があるということなんですけども、なんか素敵ですね。はい。すごくイケメンな、ね、先生ですね。これはステージに立たれている時の写真ですかね。そしてご覧ください。こちらですね。1200と書かれておりますけれども、実はこちらがですね、文化先生が携わられた作品が1200ということです。これはすべて日本語とか台湾語とかもすべての数ということなんですけれども、そしてこちらですね。実は、音楽とは別に映画に出られてた、主役で出られてたということで、映画スターですね。そしてですね、実は3年ぐらい、日本でも生活をされていたということです。で、こちらはですね、先生が、過ごされていたお部屋をイメージされているということなんですけれども、ご覧ください。手前にコーヒーと、そしてここにウイスキー、そしてお皿にはですね、これお刺身ですね。で、奥がカステラかな？テーブルの上にいろいろなね、食べ物と飲み物ありますけれども、実は文化先生、コーヒーとウイスキーがすごくお好きだということで、そして飲まれ方もですね、ウイスキーとコーヒーをミックスにして飲まれるのがお好きだったということです。ね、そしてこちらにはテレビがありますけれども、映っておりますのが日本のお相撲ですね。すごく日本のことを愛してくださっていたというか、日本のものがたくさんあるということで、嬉しいですね。はい、それでは奥行ってみたいと思います。こちらですね。文化先生の、年表ですね。文化先生はですね、日本に行かれたということですけれども、当時ですね、台湾語が使えない時期というのがありまして、その時に日本に行かれて活動されたということです。先生が日本に行かれる時の、トラベルケースですね。必ずトラベルケース、そしてギターをお持ちになっていたということです。で、こちらにも日の丸がありますけれども、中にはお衣装とかが入っていますね。カメラも入っていますね。あと先生のトレードマークなんでしょうかね。こちらのハンティングキャップっていうんでしょうか。はい、2階にやってきました。はい、こちらはですね、
文化先生の作品ということでご紹介されておりますけれども、こちらは高校2年生の時に書かれた曲ということですね。そしてこちらはですね、文化先生と、親しくされていらっしゃったという方とのお手紙ということです。陳章さんという方です。そしてこちらがですね、ご家族の皆様ですと一緒に写られているお写真ですね。奥様ですね。はい。で、こちらが、お嬢様でお孫さんということです。表情が素敵ですね。当時のお写真がたくさん飾られています。そしてこちらですね。こちらは AI で再現されているということです。はい。衣装もね、新しく作られたということで、今ね、こういう AI とかがすごく発達してきましたので、いろんな再現ができるというか、そこは一つ楽しいところでもあるのかなと思います。そしてこちらはですね、こちらのリンさん、作家さんが描かれた絵ですね。お若い時の先生から私を召されていく先生ということで書かれたそうです。最後ですね。こちらは先生の作品をですね、新たにアレンジされて、先ほどもご紹介させていただいた陳章さんが歌われているということです。こちらね、ヘッドホンすると、歌声が聞こえてきます。こちらには文化先生の、素晴らしい作品、そして思い出の数々が、展示されております。ぜひ皆様もお出かけの際はお立ち寄りいただきたいと思います。最後までご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。